小座の裏側 TV キジムナーフェスタ特集2週目でございます。もうね、来ないとわからないって前回言いましたけれども、本当にそうなんですよ。来て感じて、そして何か持ち帰っていけるすごいイベント、世界中からたくさん来ますね。その裏側また今週もみんなと一緒に楽しみながらお届けしていきたいと思います。今回の小座の裏側もキジムナーフェスタを特集します。アヴィニョンというのは南フランスにある、人口9万ぐらいの町なんですね。でそこで世界で最も大きいフェスティバルの一つであるアヴィニョンフェスティバルというのが開かれているんです。でそこは招待をする作品はキジムナフェスタと同じように40か50ぐらいなんですけど、なんと勝手にやってくるカンパニー、いわゆるまあフリンジというふうにフェスティバルの言葉で言うんですけれども、このフリンジのカンパニーが今年で1066団体来るんです。フリンジはまあ一言で言ったら難しいんですけど、便乗イベントと言いますか、あのキジムナーフェスタって、でっかいのやってて、その周りで、ワイワイやると、そういうイベントのことです。はい、にぎやかしです。暑いだけじゃなくて、皆さん心意気がすごく熱くて、あの踊っててもご飯食べてても何しててもすごい楽しかったです。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。なんか少ないけど、ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。本当にね、たくさんのボランティアにこのフェスティバルを支えていられまして、特には通訳、言葉の問題、それから舞台を作んなきゃいけませんから、その舞台のスタッフ あのボランティア、そしてですね、お客様をこうお迎え入れなきゃなんないので、受付 そのボランティアとか、さまざまな形でいろんな方々がボランティアとして参加を、してくださっています。でそれによってこのフェスティバルは支えられているなというふうにも思っています。もともとボランティアには興味があって、大きなイベント あのボランティアをやってみたいってずっと思ってたんで、ちょっと参加することにしました。お客様の笑顔が見れるので、とてもやりがいがあることだなと思います。来年も声がかかれば参加したいなと思ってます。 I study drama back home and I want to encourage more young people to get involved with dramaSo this is a good opportunity for me to understand how drama works abroad and other places. 海外の人とちょっとしか喋ったことないんですけど、もうすごいみんな楽しんでて、なんかすごいなって思いました、本当に。良かったと思っています。体を動かしたりね、やっぱりこう、天作の花で緊張はしますけどね、
子供たちのなんていうかパワーももらって元気になってね嬉しい、とても楽しいです。フリンジってもう何でもあるダンスのフリンジもあるし音楽のフリンジもあるし別にジャンルのことは言ってないですね。単純に面白い劇場になるという魅力がこの街に一番街にあったからですね。ここでみんなと踊ったらさぞ楽しいだろうというこの一番街という街が持っている 場の力がやっぱり大きかったと思います。というのはですね、そのやっぱり街全体でいろんな空間を使ってパフォーマンスをするというところに大きな特徴があるかなというふうに思っています。例えばこういうお店の中でやるとかですね、それから道路でやるとかと今年もやってますけれども、そういうふうに、まあ、街全体がフェスティバルでこう盛り上がるような形で進めていきたいなと思っています。アビニオンはそのもう街のあちこちが劇場になってますよね。で、それでその商店街というか通りも連携して、オープンカフェみたいのもあって、とにかく街全体でもう皆さん演劇見たら、飲んだり食べたりしてるっていうことなんですよね。まあ、そういう風になっていく、いきたいなということなの で我々としてもその、まあ、まずは演劇公演を面白い演劇を呼んできて来ていただくと、これはあの我々のミッションというか、まあ、目標なんですよね。で今年はそのパークアビニューの皆さん主体的にいろいろやっていただいたので、もうそれはもうあの、専門家の商店街の皆さんお任せねと、まあ、これ連携してやればアベニューじゃなくてアビニオンはあの近いと思います。やっぱり街自体がとても明るくなってる感じがするのと、このいつもは普通 この個人個人のお店の頑張りなんですけど、街が一体となってなんか T シャツを揃えてみたりとか、あのライブをいろんなところでやるので話し合いとかもいろいろあったりで、なんか祭りみたいな感じで楽しい雰囲気になってますよね。あとこの普段はアメリカ人のこの米兵の方しかいないんですけど、このキジムナーの際にはいろんな国からいろんな演者さんたちがいらしていただけるので、それも楽しく対応させていただいてます。面白い人が多いから、あの突然こうジャンベで乱入するジンバブエから来た人とか、あと昨日もロシア人のハンドベアの人たちがアーモリ持って飲もうよみたいな感じでノリで近くのレゲエバー行ってもうショット大会になったりとか、なんかそういう国際交流はすごい楽しいかなと思って、英語以外の言葉聞くのもめったに、ね、沖縄でもないからすごくいいイベントだなって感じました。これは素晴らしいですね。もう自由にフリーに Wi-Fi が使える。ですから自分の国とすぐあのスカイプや LINE ですぐ会話ができる。もう本当に皆さん喜んでます。どこ行ってもこうあのスマホで Wi-Fi がこうつながりますから、もう本当に本当にそういう意味でとってもみんなあのこんな素晴らしいことはないと言っておりますね。そうですね、来年はですね一応7月の26日から8月の、3日まで開く予定なんです。はい、まあ、そういう中でもう一回り、今年にもう一回り大きいフェスティバルにしたいなというふうに思っておりますし、それから世界中の多くの国々から、参加者だけじゃなくてですねフェスティバルをこう見学に来る人たちも集まってくれるような、そんなフェスティバルにしたいなというふうに思っています。
ありがとう、いつもありがとうね。今日は何かなこれ。お、出ました。チャーリータコス。これを食べずして小沢は語れないですよね。よいしょ、よいしょ、これすごい、すごいことになってきた。すごいことになってきたよ。よいしょ、よいしょ。おいおい、美味しいでございますよこれ。さあさあさあ、コザの裏側ライブ、今回も熱い演奏、ね、アーティストをお届けしたいと思いますよ。コザを盛り上げている、今回お届けするアーティストはこちら、こちら。いかがだったでしょうか。何がいいってね、これ夢がある、家族で楽しめるしね。あの子供たちがね見て、その子供たちがまた将来夢に向かって、ひょっとしたら素晴らしい旅芸人になるかもしれない、すごい役者になるかもしれない、そんな可能性を秘めたキジムナフェスタ、みんなにもっともっと見てほしいし、楽しんでほしい。来年も楽しみにしてください。さあ、コザの裏側、次回もねすごい濃い話、おいしい話もたくさんお届けすることができます。音楽もねもちろんそうですけれども、また次回お楽しみにしてほしいです。コザの裏側、また次回お会いしましょう。バイバイ。